ここに集え二度と負けないためにチャンジを救い出そうきっとできる組織に課せられてく罰ゲームのように押し寄せる絶望をアンチェインただここにある絆を信じよう涙して駆け抜けた最高の6月は無情の愛となって何度でも降り注ぐ寂しくれ湧き立った孤独すぎる定めたち人が語りた偶然なのか祭りの音に細工殿なんて年に何度も使わないのにどうしてこうもまめに掃除をしなきゃならないのよ。はあ、それはお社様に対して不敬なのですよ。あ、なんだいたの。いるならあんた自分で掃除をしなさいよ。それはできませんのですよ。古出家の巫女が代々お掃除をすると太古の昔から決められているのです。しかし僕も鬼ではありませんのです。衆をお供えしてくれたら特別に今日は許してあげてもよいのです。カチン。あんたにそう言われると隅々まで徹底的に掃除して意地でもシュークリームを備えたくなくなるわ。リカは天の尺なのですよ。そういう生き方だと後々絶対に苦労しますです。おっとそんな話をしに僕はやってきたのではないのです。リカ、今日は細工殿のお掃除はしなくて大丈夫です。はあ、人のこと不敬だの天の尺だの散々言っておいて。そして僕は今日ちょっと忙しいのです。ちょっと面倒事が起こってしまったのです。今日はそれにかかりきりになるのでリカの相手をしてる暇はないのです。腹立つわね。あそこまで言われるとゴリゴリ掃除して隅の隅までワックスがけまでしたくなるわ。さっさと済ませてしまおうかしら。今日はお昼に部活のみんなとプールに遊びに行くしね。何かしら。また細工殿に封印された不思議な魔法のお宝だったりするのかしら。
よっしゃ一番くー鼻の差で競り負けましたわ。でも私が2着ですのよ。いや、ちょっと待って、審議ランプが点灯だね。さとこはさっき私の進路妨害をしたからね。膠着処分でおじさんが2着だね。勝ち馬投票権は勝ち馬が確定するまでお捨てにならないようにお願いいたします。ニッパーン。どうしてリカちゃんはそういうのを知っているのかな。でも部活メンバーみんなでプールなんて楽しみだぜ。でも大丈夫か、このプール大爆発でも起こしてなくなっちまうんじゃねえのか。ここを舞台に兄ちゃんがおかしな部活をやろうと言い出さない限りはね。まあ私たちが遊びに来て無事で済むとは思えませんわね。いやいや、今日はおとなしく普通に遊ぶよ。このプール改装工事が終わったばかりだし、工事明けにはバッチャも来賓で呼ばれてるし、顔は潰せないよね。よくわかりませんですが、ここで暴れたらミオンが怒られるということはわかりましたです。ミッパーン。忘れていましたです。今日はみんなにちょっと変わったものを持ってきたのですよ。え、なんだろう、ビーチボール、それとも大きなイルカの浮き輪さんかな。かな、なんですの、その巾着袋は。なんだなんだ、部活メンバーでお揃いの水着でも着ようってのか。これはサイグデンに隠されし秘宝、モテモテの水着なのです。モテモテってどういうこと、着るとモテモテになっちゃうってこと。おかしいな、デジャブかな、なぜだか寒気が。でも見て見て、すっごい可愛い水着だ。なんだか抵抗がありますわよ。それにサイズは合いますのかしら。それは大丈夫です。着る人に合わせて象サイズからミジンコサイズまで自在に伸縮するそうなのです。そしてこれを着ればたちまちのうちに魅力が溢れ出し、異性のハートをブラックホールのごとくギュンギュン吸い寄せちゃうのです。まあおじさんの魅力は普段はセーブしてるからね。でもたまにはリミッターを解除するのもいいかもしれないね。あらあら、じゃあプールに来ている男性の方々の視線をくぐづけにしてしまいますこと。ちょっぴり照れますけど、一度くらいはそういう思いもしてみたいですわね。ってことは俺の場合はプールの水着ギャルたちのハートをギュンギュンブラックホールしちまうってわけか。ゲージの分はないのです。女の子4人分だけなのですよ。ピパいや待てよ、こういうへんてこな魔法アイテムには大抵変なオチがつくんだよな。すごい魅力パワーを放つものの、すっごいダサい恥ずかしいデザインで着ている方が恥ずかしくなってしまうとか。そういえば俺のモテモテの海パン事件の時も泥棒の風呂敷みたいな柄の海パンだったしな。
なんだ。これは一体。聞け、人の子、前原圭一よ。これは一体どういうことだよ。俺、何か罰当たりなことをしたか。お前は何も罰当たりなことをしてはいない。しかし、古出神社の巫女リカはとてつもない罰当たりなことをしてくれたのだ。リカちゃんが？まさか今日リカちゃんが持ってきたあのモテモテの水着とやらのことか。そういえば西宮殿に隠されし秘宝とか言ってたような。まさにそれなのです。リカめ、今日はお掃除をしなくていいと言ったのに、まったく。どうして古出の血の娘はいつもいつもこう天の弱なのか。それで神様、俺とそれに何の関係があるんだ。前原圭一、そなたにはこの星を救う救世主になってほしいのです。救世主？いや、年頃の男子なら一度は妄想するシチュエーションだが、本気で言ってるのか。あの魔法の水着は異なる欠片から漂着した異物なのです。欠片の海を渡ることはとても困難で、ましてや意思なき物品が漂着することはさらに稀なことなのですが、あの水着は100億の奇跡と偶然に恵まれ、この欠片に流れ着いてしまったのです。でもモテモテになるってだけなんだろ。そんなのラブコメ漫画によくあるような微笑ましい程度の力じゃないのか。力そのものはそうかもしれませんが、問題はそこではないのです。あの漂着物はこの欠片とは相入れぬ世界の物質で作られたもの。彼女たちが身につけてからちょうど1時間後に反応が始まるでしょう。反応？まさか水着がとろーりと溶け出すとか。この世界の物質とこの世界に存在してはならない物質による反応、水消滅。それは銀河をも生み出せる莫大なエネルギーです。それってつまり地球のピンチ。人間の身で数えうる最も大きな数の分だけの地球を粉々に粉砕して、なお有り余るほどの大爆発が起こるということです。待て、そんな恐ろしいものがどうして火鍋沢にあるんだよ。そしてどうしてリカちゃんが持ってるんだよ。昨日偶然にもこの欠片に漂着したのです。今日一日をかけて安全に処分するつもりだったのですが。そういうのは俺にじゃなくてリカちゃんに直接言った方がいいんじゃないのか。というか今すぐ行って着るのをやめさせるべきじゃないのか。困ったことに、あの水着の魔力にはこの欠片の神である僕を拒む力もあるのです。なので水着を持っているリカには僕の声が届かないのです。なるほどな。今からきっかり1時間がタイムリミットか。今がちょうど1時だから2時までに何とかしないといけないってことか。僕の力をエントランスにあるゴミ箱の一つに込めました。そのゴミ箱に放り込めば無事にこの欠片の外へ送り出すことができますのです。了解したぜ。
つまり部活メンバーの4人から地球を滅ぼす水着を引っぺがしてそのゴミ箱に放り込めばミッションコンプリートってわけだな。モデル？芸能人？なんであんな可愛い子たちがこんな市民プールなんかに来てるんだ？皆さんの視線であっちっちなのですよ。ケイチ、これは確かにすごい魔力だぜ。モテモテの水着の名に偽りなしだな。ちょっと待ってくれ。動作は慎重に。
今のお前らはほんのちょっとの仕草をするだけで俺たち男には恐竜が絶滅するほどのインパクトがある。またまたゲイちゃん大げさな。こうこんな感じ、ちょっとタンマタンマ、みんな話を聞いてくれ。非常に重要な話だ。今みんなが着ているそのモテモテの水着は危険なんだ。このままでは地球が滅ぶから早くそれを脱いでくれ。あら、水着を脱いでくれなんて、ケイチさん、ちょっとレディに言っていい言葉ではありませんでしたよ。次が地球を滅ぼす？何を言ってるのかわからないのですよ。ピパー。一体どういうことなんだろう。ケイチ君の話を聞いてみようよ。違う違う、おじさんたちがモテモテなんで焼いてるだけだよ。今日はせいぜいたっおじさんたちの魅力に濃殺されててね。くそ、すっかり浮かれてて話が通じない。こうなりゃ仕方がない。言って聞かなきゃ実力行使だ。だよな、一人で正面から挑んで勝てたら苦労はしないよな。正面から馬鹿正直に挑んで勝算があるわけがない。こっちが一人でも勝てる状況に持ち込まなきゃダメだ。やはり1対1に持ち込むのが定石。そして正面から挑むようでは愚策。うまく立ち回って
人一人に孤立させ、隙をついて闇討ちして襲いかかれば勝機はあるはず。よし、頭の中でシミュレーションしてみよう。まず、うまくレナを一人だけ人気のないところに呼び出して、レナ、悪いな、おとなしくしてろよ。すぐ済むからな。こうがわめこうが、誰も助けには来ないぜ。うわー、ダメだダメだ、こんなのは絶対にダメだ。ダメだダメだ、こんな誉れのない戦い方ではいけない。というか、そもそも男の俺が女の子の水着を無理やり脱がすという状況がすでにおかしいし不可能だ。説得して自発的に脱いでもらうのが困難な今、結構どうしようもないぞ。数的有利もなく、男であることもペナルティというこの状況下で、クソ、どうすればいいんだ。シオンが味方になってくれれば心強いな。頭も度胸も部活メンバー級、その上女子だから、男の俺と違って女子への身体接触がしやすい。なんでミオンがこんなにモテてるんですか。なのに私には誰も見向きもしない。ギリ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 、落ち着けしよう。親指の爪が食いちぎれるぞ。ケイちゃん、いつの間に。割とさっきからだ。今は時間がない。とりあえず俺の話を聞いてくれ。なるほど、わかりました。全くお姉もとんだバカですね。魔法の力でモテてるだけなのにあんなに有頂天になって、しかもあと40分で何とかしなきゃ銀河が滅ぶなんて全く笑えないです。とにかく孤立した隙をついて一人一人から水着を回収していきましょう。脱がせるのは私がしますからご安心を。ケイちゃんがやったら即逮捕即懲役ですので。よし、仲間がいるのは心強いぜ。じゃあ早速仕掛けよう。まずは誰から狙う。最初はサトコを狙いましょう。あの子を放置してるとどんどんトラップだらけにされて大変なことになりますので。よし、大
第一目標はサトコだ。サトコのモテモテの水着ペガスゾは聞かせてもらいましたよ。銀河を守るためならばこの入江恭介、さとこちゃんの水着を脱がすために喜んでこの命を捧げましょう。イリ、一体どこにいてどうやって話を聞いてたかはともかく、今は一人でも仲間が多いのは助かるぜ。銀河を守るためかどうかはかなり怪しいですが、まあ陽動の駒くらいにはなりますね。さとこちゃん、とキャー、監督、一体全体いつもどこから現れますの？お天道様がある限り、この入江恭介、いつであってもさとこちゃんのピンチには太陽の中より現れます。ピンチ？監督、私ピンチどころか今すごくいい気分でいますのよ。何しろこんなにもモテモテになるなんて。そう、その水着が危険、さとこちゃんのピンチが迫っているのです。どういうことですの？しかしな、その魔法の水着があとほんの数十分で銀河を吹き飛ばすほどの大爆発を起こすなんて話、サトコが信じてくれるだろうか。説得力は弱いかもしれません。ただ監督ならではのやり方もあると思いますので。監督ならでは？そうか、監督は医者だからな。はい、監督は副業で医者もやっていますからね。医者としてうまく言いくるめれば、きっとさとこも信じると思います。本業はメイドの伝道師だからな。この水着、お肌に良くないんですの？はい、残念ながら一部の人のお肌にはアレルギーを起こす原因物質が含まれていることが明らかになったのです。さとこちゃん、蚊に刺されて赤く腫れて痒くなったことはありませんか？羽毛でくすぐられるとくすぐったくなったことはありませんか？ありますけれど。やはりあなたの体質ではアレルギーを起こしてしまうようです。今ならまだ間に合います。別の水着に着替えられた方がよろしいでしょう。十分に楽しみましたし、それに自分の水着も持ってきていますもの。個室に戻って着替えますわ。いえいえ、今のあなたのお肌はギリギリデンジャラスのレッドゾーン。まだ何も発症はしていませんが、ケアが必要です。この入江恭介、こんなこともあろうかと常にお肌にいい水着は持ち歩いております。もちろんサイズも、幼いボディから魅惑のわがままボディまで全てモーラ。入江恭介推薦の健康生地で作られたこの英国式メイド風水着をぜひ。
どうせこうなるんじゃないかと思ってました。あらら、さとこねえねえですよ。 あら、しおんさん、いつの間に。おい、容赦ねえな。ほら、タオル。ありがとうございます。紳士ならちょっと後ろを向いててもらえます。一丁上がりです。で、この脱がした水着をどうするんでしたっけ。エントランスにある魔法のゴミ箱に放り込むんだ。これでようやく一人クリアですね。残り時間は30分くらいしかないぜ。ぼやぼやしてないで次に行きましょう。さて、次は誰を狙います。ミオンだな。俺たちが暗躍していることが耳に入る前に仕掛けないと面倒になりそうだ。了解です。次の狙いはお姉で、私が近づいて油断させた隙を狙ってスタンガンで気絶させます。そしたら貧血を起こしたかのように装い、私とケイちゃんで人気のないところに運んで脱がします。わかった。やっぱりシオンは頼もしいぜ。というかシオン一人で全員をなんとかできちまいそうだな。女は見られて美しくなるって言うけど、確かにわかる気がするね。水着を着た時より今の方がさらに魅力が増してるような気がするし。この水着返さないといけないのかな。おじさんずっと身につけていたいな。そういえばケイちゃん、やっぱり焼いてくれたのかな。ケイちゃん、私たち部活メンバーの絆は変わらないよ。でもそれ以上にステップアップするなら、そのジェラシーを胸にもう一歩勇気を持って踏み出してほしいかな。何言ってんだろうね、おじさんは。照れちゃう。何を鏡の前で気持ち悪くニヤニヤしてるんですか、お姉。シオン、びっくりした。なんでこんなところにいるのさ。今期間限定でエンジェルモート沖ノ宮市民プール支店がフードコートに出店中ですので。ああ、そういえばそうだっけ。バイトお疲れさんだね。せいぜい頑張って働いて小銭を稼いでちょうだいね。私は男たちの視線を集めるので忙しいから。まったく、そんなだらしない顔をしてると頬が緩みますよ、
お姉だけが間抜け顔になったらもう瓜二つの姉妹じゃなくなってしまいますね。そんなことないよ。少し緩んだ方がよりあんたの顔に近づくと思うしね。え、何？何の真似？あんたのスタンガンもだいぶいじってあるらしいけど、私のこいつもね、かなりいじってるんだよ。アルミ缶なら貫通するし。それは冗談にしても、額にしばらくは跡が残るよ。シオンのあだ名、大仏様になっちゃうかもね。やだ、やめてくださいよね、怖い。モテモテの水着着てみたかったんでしょ。でもダメ、あんたには着せてあげない。ですよね。それではおね、私そろそろバイトに戻りますんで。頑張ってね。吉郎おじさんによろしくね。おね、おねに遅れを取るなんて。マジかよ、シオンの奇襲が効かないのかよ。しかも今の失敗でもう警戒モードに入っちまっただろうし、まずいな。次はどう仕掛けりゃいいんだ。いいえ、まだ手はあります。今度はケイちゃんの番です。おいおい、シオンの不意打ちが効かない相手に俺程度がどう不意打ちをするってんだよ。不意打ちといってもケイちゃんにしかできない別の角度からの不意打ちもありますので。あれ、ケイちゃんじゃん。おーい。よ、ミオ、モテモテを満喫しているようだな。あれ、どうしたの？なんだか元気ないよ。おじさんがモテモテなんでちょっと焼いちゃった。いや、焼いてなんかねえよ。焼いてる焼いてる。俺が思ったのは、どいつもこいつもお前の本当の魅力を分かってねえなってことさ。え？モテモテの水着の魔力でたぶらかされてるだけで、あの男どもは誰もミオンの本当の魅力に気づいちゃいないんだ。俺にはお前の本当の魅力が分かってるのに、誰も分からねえことが悔しいっていうか、情けねえっていうか。ケイちゃん、俺はミオンの本当の魅力を知ってるぜ。そしてその魅力を見て他の男たちが感激してるなら嫉妬なんかしねえさ。むしろお前の親友として誇らしいくらいさ。だからあの取り巻きの連中にお前の本当の魅力を見てもらいたいんだ。そしてミオンにも知ってほしい。え、私？お前、自分のことをいつも、おじさんは女らしくないから、みたいに言って卑下しているが、お前は本当は、可愛らしい女の子の魅力に溢れてるんだぜ。俺だけがそれに気づいてることが、
今までは誇らしかったけど、今日は逆の気分なんだ。あの取り巻きの連中にお前の本当の魅力を見てもらいたいんだ。ケイちゃん。水着、自分が持ってきたものに着替えようかなって思ったけど、やっぱり自信がないよ。今日持ってきてた水着、本当に色気も可愛げもないつまらない水着でさ、みんな幻滅するよ。もちろんケイちゃんも。これを着てくれ。これはミオンの魅力を一番引き出せる水着はこれだと俺は信じてる。しないって約束してよね。当たり前だろ。あと脱いだモテモテの水着は俺からリカちゃんに返却するから持ってきてくれ。え？なんで私の脱いだ水着をケイちゃんに渡さないといけないの？なんで？どうしてもって言うならそのまあいいけど。やめろ、赤面するな。銀河の命運のために言ってるんだ。とにかく急いでくれ。ケイちゃん、オッケーです。ねえ、お姉なんて簡単でしょ。ここまでは簡単だが、後日が怖いぞ。というか、惨劇フラグが立ってるよな、絶対。銀河が救われても、俺が救われる予感が全くしない。それはケイちゃんがそろそろ覚悟を決めればいいだけの話で。覚悟？何の覚悟だよ。あんまり鈍感が過ぎると、お姉だけじゃなく私の惨劇フラグも立っちゃいますよ。あ、お姉、お帰りです。よく似合ってますよ。あの、何これ、水着？これエンチェルモートの服だよね。そうですよ、お姉。相変わらずよく似合ってますね。はい、これは外してください。どういうこと？ああ、いた。しおちゃん、ごめん。休憩を切り上げてくれる？お客さんが急に増えちゃってさばききれないんだよ。え？ちょっと待ってよ。私しおんじゃないから。みおん。どっちでもいいよ。エンジェルモートの服を着ててくれたらそれで OK。 はい、行くよ。すみませんね、お姉。私たちは銀河を救うので忙しいので、しばらく私の代わりにお店の手伝いよろしくお願いしますね。覚えてろーろーろー。はい、というわけで無事に2着目も回収です。よし、これもとっとと魔法のゴミ箱に入れるぞ。残り時間はあと15分しかないぞ。お姉がもたもた着替えていたせいですね。
情を聞けば仕方なかったと分かってくれるはずです。実はな、お前らが着ていたあのモテモテの水着は古出神社の危険な宝物なんでございましょう。気絶している間に神様から啓示がありましたわ。ですけれど、それと引き換えに銀河が滅ぶのはさすがにまずいですわよ。あと残りは何人なんですの？あと2人、リカちゃんとレナだ。残り時間は15分を切ってる。のんびりおしゃべりしてる暇はないってことです。急ぎますよ。ケイちゃん、サトコ、次は誰を狙う？やっぱりリカちゃんか。リカが正気に戻ってくれれば話が早いですわ。レナさんはあまり浮かれず落ち着いてましたし、リカが状況を理解して危険だから脱いで返してくれと言えばきっと簡単に返してくれますわ。しかしリカちゃんは簡単にはいかなそうだぞ。普段は猫をかぶってるが、あれでなかなかの手だれの老獪な部活メンバーだぞ。サトコとお姉の取り巻きもリカちゃまに吸収されて、とんでもない人数の親衛隊に膨れ上がってますね。うわ、リカちゃん目分かっててやってるな。あんな濃殺な仕草を連発したら連中のテンションはやばいことになっちまってるぞ。リカは男の方を手玉に取るのを楽しんでいる節がありますわ。時間がないな。急がば回れをしている余裕がない。ええ、私たちの全ての力を結集してリカとの戦いで決着をつけるべきですわ。リカちゃまに絡めては通用しなさそうですね。さりとて正面からぶつかっても到底勝ち目があるとは思えないぞ。あの目がハートになってる親衛隊連中を見ろ。リカちゃんのためなら死ねるって顔をしてるぞ。ケイチさん、部活メンバー以外が何十人束になろうと、そんなの私のトラップの前には何の意味もございませんでしたよ。よし、行くぜ、銀河を守るぞ。リカ様、あー、お美しい。さあリカさん、日焼け止めを塗って差し上げましょう。いえいえ、それよりも私と一緒にパラソルの下でタピオカミルクティーをいかが。ああ、リカさんのお肌が火に焼かれるなんて許せない。さあ、僕の陰にお入りを。みー、とっても快適でまるで女王様になった気分なのですよ。みぱー、うっ、何事。
敵襲敵襲リカ様を安全な場所に避難させろ。落ち着きなさい。サトコのトラップは陽動よ。それより背後を固めさせなさい。さあリカさん、私たちの肉の影に。行くぜシオン。ダメ。はい、了解です。そりゃうわうわ。あんなにも楽しい思いができたのに。それと引き換えに銀河まで大爆発なんて聞いてませんわよ。何を言っているのです。さすがはリカ、お見通しのようですわね。サトコの寝相もあくびも癖も好みも僕は何でもお見通しなのですよ、ミパーン。まずいですね。サトコのトラップをこうも読み切られているとは。追いかけっこなんかしてる場合じゃないってのに。クソ、時間が。いや、まだ一つ手があるんです。サトコならそれに気づいているはず。それにかけるしかない。あ、やば。しまった。シオン、あとは頼む。俺はなんとか切り抜ける。リカを仕留めるにはそれしかありませんわね。でも本当はこれはケイちゃんの役なんですがね。仕方ないです。あとは任せるしか。何を企んでいるのかは知らないけれど、二人がかりだろうとサトコのトラップには簡単にはかからないわよ。読み切ったと思った瞬間が私のトラップに絡め取られた瞬間でしたよ。え、今です。サトコ、
まさか里子流トラップの究極奥義、自身の星を捨ててでも自らをトラップに組み込むこともありましたよ。そんな、まさか自分ごと？リカ様をお救いしろー、リカ様ー、ケイちゃん、あとはよろしくです。すげえな、まさに一網打尽だぜ。だがそれでも戦うしかねえ。銀河を救えるのは俺だけなんだ。待てよ、しまった。誰がリカちゃんの水着を脱がすんだ。俺がやるしかないのか。終わった。俺の銀河。レナが脱がせるね。ケイチ君はあっち向いてて。え？レナ？確かに。リカちゃんのくれた水着、すっごい力があったから、その分、きっと悪い反対の力があってもおかしくないしね。それにやっぱり、魅力というのは、自分で培ったものじゃないと意味がないよね。本来のものでない魅力で持てたりしても、後で虚しくなるだけだし。お、レナは最初から。うん、私は怖いからって着るのは遠慮させてもらってたの。なんとそうだったのですか。ならレナにケージを与えて味方にすればよかったのです。てっきりレナもモテモテの水着を着ているからケージが通じないとばかり。しかしおかげで大ラッキーなのですよ。残り時間は5分を切りましたが、ギリギリで間に合いそうなのですよ。じゃあレナの分のモテモテの水着は？更衣室のロッカーの中にあるよ。取ってくるね。もう時間がほとんどないんだ。大急ぎで頼む。
これって地味にまずくないか。だってレナの分の水着は女子更衣室の中にあるんだぞ。ロッカー番号と鍵は幸いにもレナが腕につけてるからなんとかなるが、とにかく女子更衣室にはさすがに入れない。いやどうするんだ。まずいぞ、最後の希望が。女子更衣室に入れて事情を理解してくれる最後の人間が。称号を食らうくらいなら男圭一、最後まで女の子のためのジェントルマンだったと墓石に刻んで散りたいぜ。報われればできるというのですか。女子更衣室に飛び込む勇気は見合う報いがあればできるというのですか。あるわけねえだろ、そんな報い。銀河は終わりだ。圭一、僕の今の力の全てを振り絞り、無事に女子更衣室より生還した暁には最高のスーパー奇跡を与えることを約束しますです。話だけ聞こう。あなたに素敵なひと夏のアバンチュールを。たくましき救世主は素敵な水着美少女とプールサイドでハートのストローで一緒にジュースを飲んじゃったり、それを絶対絶対絶対叶えてあげますのです。よし、分かった、問題ない。銀河は任せろ。
そうだ。監督は言ってた。サトコに英国式メイド風水着に着替えろと。つまり持ってきてるんだ、女性用水着を。しかも様々なサイズを用意しているとも言っていた。やっぱりだ、あった。しかもご丁寧にカツラも。監督はこんなものまでプールに持ってきて、一体どうするつもりだったんだ。時間はないのですよ。うお、あと3分か。だが この作戦を決行するには、捨てねば男のプライド、紳士の魂、そして前原圭一として積み上げてきた今日までの全てを。周りを見るんじゃない。俺は女の着替えを見に来たんじゃない。だから周りを見るな、足元だけを見ていろ。ああ、でも足元を見ているだけではレナのロッカーに向かえない。仕方なく時折周りを少しだけでも見なければ。
圭一、いや、この銀河の救世主よ、よくぞやり遂げてくれましたです。僕ももう四つもの漂着物を送り返したのでヘロヘロですが、最後に残された力を使って約束通り圭一にプールサイドでのひとときの夢を叶えますです。それでは圭一、またいつか次の綿流しにて。やった、ついにやり遂げた。またんかい、姉ちゃん。兄貴の肩の骨が折れちまったぞ。どうねしてくれるんね。いってーよ、いってーよ。こりゃ姉ちゃんとチャーシバカンと治らんわ。男が三人がかりで女の子に絡むなんて見過ごせねえぜ。なんじゃこれ、スカドレ。野球部エース、女の子を守れるんなら喧嘩沙汰で甲子園出場自体も上等だぜ。俺の高速球、甲子園と今この場、どっちで見てみてえか。何も悪くないのですよ。羽生が全て悪いのです。少しは反省遊ばせ。危うく銀河を滅ぼしかけましたのよ。ところで僕はどうしてエンジェルモードの格好なのですか。少しは責任を感じてシオンさんの代わりにバイトして反省なさいませですわ。異世界のアイテムは半物質でできてたわけか。そのエネルギー何かに使えたならよかったんだけどね。ただ身につけるだけでモテモテになれるなんて奇跡は、銀河が滅んじゃうくらいのエネルギーが必要なんだろうね。つまり相応にモテたかったらインチキせず、おとなしく自分を磨いてダイエットでもしろってことですね。ところで銀河の救世主はどこにいるの。羽生が言うにはプールサイドで水着美少女とジュースを飲んでいるそうですが、いないね。どこだろうね。遠慮しなくていいんだぜ。これはおごりだから、ささ飲んで飲んで。
です、リカ。ケイチさん、そっちにいまして。こっちにはいなかったのですよ、ミパー。おや、その水着はまさに英国式メイド風水着。なんとプールサイドに低粛なメイド魂を持つ美少女がいるとは。なんだおっさん、いやソウルブラザーイリー、この子は俺が先に声をかけたんだぜ。引っ込んでな。あなたごときに奥ゆかしい英国文化を理解できているとは到底思えませんね。彼女のような素晴らしい逸材には格の負けぬご主人様が必要です。この私のような。お嬢さん、ちょっと待っていてくださいね。この唐突に現れたスケベ中年をババッとやっつけますんで。それが終わったら背中にオイルを塗ってあげますからね。少子千万、我が理想のメイド嬢、あなたを迎え私が最高のメイドに調教して差し上げましょう。ジョーリー、くらえ弾丸速球。甘いですね、残像です。見切ってるぜ。やりますね。滅べ、もういっそ銀河ごと。